火を作ってくらいます。材料紹介です。豚肉、ソフレと、トマト、セージ、ナツメグ、ニンニク、ブラックペッパー、塩、オリーブオイルです。トマト、
一食。じゃあ、暑かったねこれね。今日の飲み物は？ウヒマッチャしよう、うん、じゃあ行ってみよう。カフェラテ、わからん。紅茶じゃないの、うん、違うのかな、抹茶だから紅茶じゃねえか。はい、じゃあ相当崩していってみましょう。抹茶の濃い抹茶ラテって書いてあるね。まずこっからいこう。いいよ、崩しちゃっていいんじゃない、ナイフで。チーズ避けといたらいいの。食っちゃう、チーズ食っちゃう。この味。いや、メインはそこじゃないから。肉の詰まってるとこ崩してみ。そこもメインじゃないから、サブだから。どうですか、バッチブー、うまいと言ってみん。どんどんチーズとトマトとさ、いろいろ混ぜてみて。肉、うん、ああトマトとはどうだろう。肉砕いちゃったら、ちょっと大きく入れちゃったから。父ちゃん、ナイフあるじゃん。乗せてみたら、いや、こういう状況、息にとけば、まあ、ないよ、まあいいや。あ、ついてない。大丈夫。うまい？どうですか？何歩でもいける？うん、焼きトマト食ってみたら、その蓋のとことか。あ、下手、下手。いやいやいや、食っちゃう。 OK、 うまい。今日のあたり、セージ入ってよかったでしょ。ない全然感じだろう。
そうだ、肉の臭み消すだけだもん。美味しいでしょ。でも今日これ夏つくん、まあでも夏だね、トマトはね。いい感じ、何歩でもいける、うん、残りも全部いっちゃう。ちょっとヘタ取ろう。うん、そうだね、ヘタ取りましょう。